者の剣となる。かの者の傷を癒したまえ。闇を照らす聖なる力よ。これで終わりにしなさい。はっこれで終わりだ。かの者の傷を癒したまえ。たぎってきたぞ。私ここまでか。
の塔は全滅。まさかこれほどの力があったとは。我が命に従いその姿を現せ。私を本気にさせた。やろうだね。かの者の傷を癒したまえ。どうですかお日様。もう勝ち目はないでしょう。降伏する気はありませんかな。私は光の末裔として聖剣の力の悪用を見逃不思議なものですな。あなたが降伏しないことに喜ぶ。心のどこかではあなたと魔力を競うことを夢見ていた。私の魔力のほどをしかと見極めていただこう。闇を照らす聖なる力よ。我が必殺剣受けてみるがいい。よーまだよ。ラーナ。ありがとう、レオン。ボーゼルに操られていた時も、あなただけは普通の人として認めてくれた。あなたの優しさは。すまぬ、ラーナよ。せめて。無理だ。もう助からん。なんということだ。
かの者たちを彼方へ運びたまえ。